あ、追ってきた。ちっちゃいけど。でもかからんね。いや、最初だけやね。うん。いっちゃん最初だけ追ってきたけどね。それ以降はなしやね。うん。ああ、いやー、またかかった。一瞬で取れたけど。なんやろ、刺さりが悪いだけなのかな。ちっちゃい。スプーンにしてみよう。
ダメだ。2回だけだ。反応あったのは。来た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 。いや、口。ちゃんと口です。やったー。やっと釣れた。どんぐらい ?15 センチぐらい15センチないぐらい。ねえ、うん。苦そう。いるのはいるの。そうだね。うん。ちょ。よし。やっとだ。今日の坊主はなくなった。よかった。とりあえず。でも結構同じとこ投げたんやけどね。まあ最後はスプーンでしたって感じだよね。もう出らんかな、さすがに。ちゃんと釣っちゃったから。よし。